貴様の貧相な体など覗くか。
確かに大きいよね、ボロネーノって。一体何か。二人ともどこを見てるんですか。どこって、うん、恥ずかしいですからやめてください。良いではないか、良いではないか。減るものじゃないしさ。おい、クレイ。ん？どうかしたのか？貴様は、コロネ様のことをどう思っている？え？私はコロネ様のことをお守りしたいと思うと同時に、頼、だが実際に、コロネ様が頼っているのは、私ではなく貴様だ。いくら貴様でも、コロネ様が信頼を寄せていることに、まさか気づいていないということはなかろう。クレイ。貴様は何を考え、何を思い、俺は、正直なところ、よくわからないんだ。なんだと？でも、怪我はしてほしくないし、何かあった時には頼ってくれるといいなとは思ってる。彼女には幸せでいてほしいし、笑っていてほしいと思う。彼女の笑顔を見てると、俺も嬉しくなるから。俺が思ってるのはそんなことかな。ウォルター？私は…え？何が俺も嬉しくなるだ。つまりそれは…待ってください。少しだけそこにいてくれませんか？え、わかった。フレイはネイシー海溝で自分が言った言葉を覚えていますか？俺が言った言葉？私には強さ以外にもすごいところがたくさんある、いい点も悪い点もあると。フレイが知っている私を教えてくれませんか？え、それは今ここでか？今ここでです。前にも言ったことだけど、君はとても強くて、それでいて優しい人だと思う。
自国の風潮にとらわれないで自分の意思をしっかりと持っているし、それを実際に言葉に出すこともできる。でもネーシー海溝で敵の攻撃を受けようとしたのは許されないことだからな。はい、あの時のことは反省しています。もう同じことはしません。そうしてくれ。君は時々無茶をしようとするから心配だ。本当に私のことをよく見ているんですね。なんでだろうな。気づいたら視界に入ってるんだ。だからなのかな。フレイ。違う、変な意味はないからな。無意識なんだ。そうですか。それで他にはどんなことが。もっと教えてください。もっと。はい、もっとです。他には。そう、綺麗だ。え？いや、今のは。ごめん、見るつもりは。なんなら殴っても。いいです。フレイなら、いいです。え？着替えが終わるまで待っててもらってもいいですか。分かった。変な気持ち。私はどうしてこんなに。フレイ。